トコーナーです。水曜日は私安田の月が気になっている話題を取り上げていきます。さあ、アフリカ大陸の西部西側にあってギニア、そしてリベリアと国境を接しているのがシエラレオネ共和国。レオナルド・ディカプリオ主演で映画にもなったブラッド・ダイヤモンドという映画ありましたよね。で、ダイヤモンドをめぐる紛争をテーマにした映画で、ご存知の方もいらっしゃると思うんですけれども、その他にもエボラ出血熱の流行だったりですとか、様々な問題が起きているシエラレオネ。一時期は世界で最も寿命が短い国として報道されたこともありましたし、未だに世界で最も貧しい国の一つとも言われています。そんなシエラレオネで今でも続く性暴力、そして女性器切除の実態について現地で取材をされたのが、今夜のゲスト、ジャーナリストの伊藤詩織さんです。シエラレオネで起きている問題を通じて、伊藤詩織さんがどんなことを伝えようとしているのか、ご本人に伺っていきたいと思います。ということで、詩織さん、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。以前はコロンビアの取材の報告でこの番組に来ていただいて以来ということで、はい、はい、その時は南米の話題でしたけれども、今日はアフリカのシエラレオネという国について伺っていきたいと思うんですが、はい、そもそもこのシエラレオネで起きている女性器切除の問題、この問題がどういう問題なのかということは後ほど詳しく触れていきたいと思うんですけれども、はい、この問題を現地で取材するきっかけはどういったことだったんでしょう。はい、先ほどお話ししていただいたエボラ出血熱が2014年から流行して、約2年間の間現地の学校が閉鎖していたんですよね。で、そういった時に子どもたちが性暴力の被害を受けるケースが増えてしまったということの取材に初めてシエラレオネに行ったのがきっかけだったんですけれども、学校に行かないことによって、そのコミュニティにとどまって、その中で例えばその性暴力に遭ってしまったりということですか。はい、はい、そうなんです。で、その取材を進めていくうちに、その女の子たち、まあ、女性も含め9割のシエラレオネの女性が女性器切除をしている、強要されているっていうことを知って、それから調べるようになりました。はい、女性器切除というと日本の中ではなかなか馴染みのない言葉だと思うんですけれども、はい、なぜこうしたことがそもそもシエラレオネの中で行われてきたのか、これ現地の例えば伝統だったり文化と密接につながっていることだと思うんですけれど、どういったことが背景として挙げられるんでしょう。そうですね、女性器切除 FGM と呼ばれるんですけれども、これは宗教はあまり関係していなくて、やはりシエラレオネでなぜ亡くならないかのその理由の一つは、これが秘密結社、シークレットソサエティ、はい、女性の中の、はい、コミュニティに入るために通過儀礼として行われているんですね。で、それを受けなければ結婚ができなかったりだとか、あと仕事が見つけないだったり、そういった条件になってしまっているんですね。そのシークレットソサエティ、女性たちのそのソサエティ、秘密結社というのは、はい、そこに入れないと女性としてそのコミュニティの中で生きていくことが難しくなるようなコミュニティというふうに理解できますか。そうなんです。ただ9割の女性が経験しているということもあり、ほとんどの女性が経験していて、私が取材でずっと同行させていただいている女の子のアジャイは女性器切除を受けなかった一人なんですけれども、受けないことでそのコミュニティから迫害されてしまう、不完全な女と呼ばれてしまう、そういった社会で生きづらくなってしまう、そういったこともあるんですよね。だから村八分にならないために、そのコミュニティで生き延びるために受ける娘を受けさせるというお母さんの選択があったりするんですね。そのコミュニティの中で生きていくためには必要とされてしまっているという、その背景も後ほどまた伺っていきたいと思うんですけれども、はい、実は私が取材をしているイラクの北部のクルド自治区だったり、その自治区の中に限らずなんですけれども、地域一体でも実はこの女性器切除の問題というのが未だに根強く残っているということが指摘をされているんですよね。はい、で、例えばこれってシエラレオネだったりその周りの諸国だけではなくって、世界のいろんなところでこれは見受けられる問題ということなんでしょうか。はい、そうなんです。今世界では2億人の女性たち、女の子たちが FGM を経験していると言われていて、2億人、はい、アジアでもインドネシアやマレーシア、実はイギリス
でもあのケースが報告されていまして、イギリス、はい、その欧米諸国の中でというイメージなかったですけれど、そうですね、イギリスでも、はい、まあ、主に移民の方々がまだその習慣を、まあ、イギリスに移っても欧米に移っても続けているという現状なんですけれども、まあ、イギリスでも30年ほど前に FGM を禁止する罰するという法律を構えたんですけど、去年になって初めて有罪になるケースが報告されたりしていて、やはりどうしても目に見えない、なかなか外からわからないことなので、なかなかこういったケースが報告されることが少なかったり、助けを求められる場所が少ないっていうのが、はい、現状ですね。なるほど。その表に出づらい当事者の方々がなかなかその声を伝えづらい問題ということだと思うんですけれども、はい、例えば世界中で至るところでこの FGM の問題が起きているということは、場所によっては非常にこう衛生状態が劣悪だったりですとか、女性のその体を清潔に保てないような環境でも起きてしまうと思うんですよね、はい、で例えばこれによって身体的にこう命を落としてしまうケースというのも見受けられるのではないかと思うんですけれど、はい、そのあたりはいかがですか。そうですね、特に今取材しているシエラレオネではそのシークレットソサエティの中でボンドブッシュと呼ばれる聖なる森のような場所で行われるんですね。でそこには医療関係者もいませんし、村の一番の権力者である女性たち、おばあさんたちが主なんですけれども、はい、がカミソリで切る、女性器を切ることが多くてですね、でその女性器の部分っていうのは外部に当たるんですけれども、いろんな切り方のタイプがありまして、一番多いのはクリトリスを切り落とすこと、またその他には女性器外部を縫い付けて結婚して子供を出産したいと思うまでは開けないで、成功したい、子供が産みたいということになったらそこを開ける、切って開ける、そういったものなんです。なのでそのすごく本当に命が危険になってしまう、また後遺症も残る、また切ることでその後また大変な体の負担になるっていうケースもありますし、またそれが心の傷になるということもありますね、はい、例えばそのクリトリスを切除するというのは女性にその性的な快楽を与えないためだったり、縫うということは結婚するまでは体操を保ちなさいだったり、はい、とにかくその女性たちがその性的な行いだったりですとか、それを制限するようなことにつながっていくというわけですよね。そうですね、ただその性的な部分、非常にこうデリケートな部分に関わる問題だからこそ、先ほどの話にも通じますが、はい、当事者の方々が声を上げづらいで、そうなると例えばこの FGM によって、女性器切除によってどれくらいの人たちが命を落としているかだったり、実態がなかなか把握しきれないというところもありますよね。そうなんです。その女性器切除がまた行われるのが秘密の、場所であり、その聖なる森なので、その儀式を受けているメンバーでしか立ち入れないんですよね。なのでなかなか外部からそういった取材だったりレポートすることが難しくてですね、はい、それが外に、今まで表に出づらかった、だからこそ実態把握ができないことによって対策も立てづらいということになりますよね。そうですね。この女性器切除を受ける際のことについてもう少し伺っていきたいんですけれども、はいはい、例えばその医療従事者ではないその女性の中でもその権力を持った方がカミソリでやるケースが多いということだったんですが、これって例えば受ける側、その当事者の女性だったりその家族が、これって何かお金を支払わなければならないだったり、そういった資金も発生してくるということなんでしょうか。そうですね、この FGM の儀式を行うのに、実は切った後に合同キャンプのようなものがありまして、それは、はい、傷を癒すプラス、良妻賢母のような教育がされるんですけど、それに母になるためだったり、はい、女性とはこうあるべきだってことを教育するという意味合いでしょうか。そうですね、なので大体3週間から1ヶ月の間、その森に閉じ込められるといいますか、キャンプをする、はい、で外部には出て
はいけない。なのでその1ヶ月ほど その、まあ、儀式を行うために200ドルから300ドルのお金がかかるんですね。でそれはとても現地の方にとっては大金で、シエラレオネの半数の方は今2ドル以下で毎日生活されている状況を考えると本当に大きなお金なんですよね。そうですよね、はい、なので中には学校に娘を送らないけれども社会で女性として生きていくためにお金を貯めてこの FGM の儀式をさせるというケースもありますね。今学校というふうにおっしゃったと思うんですけれども、はい、例えばその儀式に数週間から1ヶ月かかるということは学歴の子どもたちはその間学校に行けなかったりするわけですよね。で、これは人によってまた違いがあると思うんですけれども、はい、大体何歳ぐらいにこうした女性切除というのは女性たち受けているんでしょう。実は私切らない儀式に今回この1月に参加したんですけれども、切らない儀式、はいはい、今切らない儀式も、まあ、を行おうというキャンペーンというか動きがありまして、はい、その切らないと決めた女性が切らないけれども大人になっていくための儀式をするということ。そうですね、はい、そのソサエティに入るために儀式だけは行う。で、まあ、そこに参加していた女の子は5歳から18歳くらいの女の子で、まあ、大体5歳から15歳の子が受けるというケースが FGM は多いと言われていますね。はい、そうなると学齢期ですよね。こう、まあ、小学校入学前ぐらいから日本で言えば高校生ぐらいの年齢にあたる、はい、ということですよね。そうですね。先ほど非常にこう資金もかかるということにも触れてくださったと思うんですけれど、はい、それでもやっぱりこの女性切除がなくならない、その身体的なリスクを冒してでも娘に受けさせるという家族がいるということは、やはりそのまあ、村八部というものが怖かったりですとか、あとはそれによって結婚できない、これ将来にもかなり影響してくるものだと思うんですけど、はい、そのあたりはいかがですか。そうですね、今回私も突然取材をさせていただけることになったんですけど、その条件も私もその儀式を、まあ、切らない儀式でしたけれども、受ければ取材カメラを回してもいい、ただ一緒に受けそうということですか。そうなんです、はい、ただやはり外部との接触は一切禁止ということだったので、携帯電話だったりだとか、まあ、その外には出てはいけないという条件で入ったんですけれども、私が受けた印象ではあまり教育というよりかは、そういった権力を持つおばあさんたちにいろんな指示をされ、踊ったり歌ったり、まあ、いろんなことを学ぶのでは学ぶんですけど、なんて言うんでしょう、こう自我をどんどん消されていく、いかにこうコミュニティに従えるようになるかを教わった気がしまして、それを65人ほどの女の子たちと、まあ、合同合宿を1週間ほどして感じたのは、その私も外部から入ってきたのにもかかわらず、おばあさんたちに立ち向かえなくなるんですよね。やっぱり彼女たちがご飯をくれる人たちだし、その、まあ、65人の中のキャンプの中で生きていくためにはいろいろなことに従わなくてはいけなくて、それを体験した後、私マラリアと腸チフスにかかってしまったんです、なんと、そうなんです。もう半ば命がけでその儀式に参加したようなものですよね。でも例えばその女性切除の問題自体が、先ほどのお話で言うとその貞操を守りなさいということで、女性のこうある意味主体性の一部をこう否定するようなものだと思うんですよね。でもやっぱりその儀式が、言葉が非常にこう難しいんですけれども、何かこう服従みたいなものを刷り込まれていくようなものであるとすれば、やっぱりこう主体性の問題っていうものに関わってくると思うんですよね、それ自体も。そうですね、はい、で今回 その取材の中でもう命がけでこう儀式に参加しつつ、だからこそできた取材だったかもしれないんですけれども、その女性切除を行う側の組織のリーダーの方にもインタビューをされたということだったんですけれども、はい、どういったお話があって、でどういった印象をそこから受けられましたか。そうですね、まあ、まず率直にいろんな質問をしたんですけれども、やはりその中に実はその、まあ、FGM を行った女性は自分の行った FGM で
10歳の女の子が亡くなってしまった、そういったケースがあった方だったんですよね。感染症だったり出血多量だったりいろんな要因考えられると思うんですけれど、はい、まあ、そういった身体的な要因があってということですよね。そうですね。レース、まあ、その後のインタビューだったんですけれども、まあ、彼女が言ったのは、あの女性器切除は何もいいことがないと、ただこれはあの自分たち先祖代々あの伝えられてきたことで、私たちが経験しなければいけないあの慣習なんだと、でそれはあなたも同じでしょうと言われたんですよね。あのなので、まあ、話していくうちにやはりそれをすることでその女の子たちのその後の将来だったり自由の選択の幅が広がる、だから助けてるんだっていうあのようなあのお話をされていました。なるほど。でも例えばその文化なんだから伝統なんだから仲間になりたいんだからということで、ある種その捉え方によってはその同調圧力とも捉えられると思うんですけれど、はいはい、あのそれに抗っていくノーということって非常にこう精神力と勇気がいることだと思うんですよね。で、しおりさんが取材をされたその女性の中にアジャイさんという、はい、その自分は切らないという決断をされたという方がいらっしゃったと思うんですけれど、はいはい、あの彼女がどういった女性なのかということを教えていただいてもいいですか。はい、彼女はあの出会ったのは彼女が19歳の17歳かなだった時だったんですけども、その時からあの FGM を受けないと決め、その中でやはりこう友達のからこういじめられたりだとか不完全な女と言われ、あのすごく学校でもいろんな大変な経験をしながらも、このことを、まあ、自分はこれでいいんだっていうことをもっとハッピーに伝えたいと言って、で何ができるかなということで少しずつあの学校で話したりだとか、そういった、ね、はい、活動をされている女の子なんですけど、でも彼女も実はもちろんあのおばあさんがあのFGM の執行人だったりだとか、実際に切るということを執行する側ですよね、はい、だったりだとか、まあ、家族他の家族みんなはやっているのに彼女だけはその選択をしたっていう、あのいろいろ家族の中でも本当にいろんな問題を抱えながら自分はやらないとあの言って頑張っているあの女の子なんですけど、彼女とあの先ほどお話しした5歳であの女性器切除を受けたファタマタが2人で今ラジオ番組を作ろうと計画していて、やはりあのどうやったらこのことをもっとポジティブに、自分の体は自分 の, ことあの権利だから守れるんだよっていうことを伝えられるかなと彼女たちが話し合ってるうちに、やはりまだシエラレオネでは識字率もとても低いということもあったりだとか、まあ、テレビの普及もあの本当に少ないので、ラジオが一番効率的にいろんな農村部まで届く情報のツールなんですよね。なので今ラジオ番組を作ってる最中なんですけど、やはりとてもタブーな、まあ、トピックなので、先輩ジャーナリストからこういろいろと言われてしまったりだとか、いろんなこう壁が今もある状態ですね。 そうですよね。あのそれってただ単にその村八部これ自体も非常にこう厳しいことではありますけれども、だけではなくて、例えばそれをラジオ局が受け入れてくれるのかだったりですとか、あとはその、まあ、実際にその執行してきた側のコミュニティの女性たちからの、まあ、リアクションだったりとか、いろんなリスクが考えられると思うんですけれども、 そのあたりは取材してていかがでしたか。まだやはりすごく不安に思うところだったり、やはり彼女たちもそれを行っている過程であの脅迫を受けたりだとかがあるので、どうこれを安全にあのラジオを制作して人々に届ければいいのかっていうところは今まだ話し合い中なんですけれども、もしラジオがダメだったらっていうあの今アイディアがあって、それは今あのシエラレオネで WhatsApp っていう、まあ、日本でいう LINE のような、はいな、はい、のチャットがあるので、そこで結構こう、はい、みんなグループチャットを作っているので、そこでどんどん拡散していくっていうやり方があるんじゃないかって今あの彼女たちは話していて、ラジオ局がダメでもまずそこからスタートする、それでもいいんじゃないか、もしくは Bluetooth、あの Wi-Fi がなかったりネットがないところでも Bluetooth だったらあのね、音楽だったりを交換することが流行っているみたいで、なのでそれもあの自分たちで番組を作って、まあ、近くに行って交換する、そういったあの方法で
伝えられないかなっていうことを今話していますね。そういった地道な取り組みがやがてその大きなうねりになるかもしれないというところだと思うんですけれど、はいはい、ただやはりそのしおりさん自身もその性暴力に対してその声を上げるということの難しさだったりですとか、時にはその、まあ、誹謗中傷だったりですとか心ない言葉を受けることがあると思うんですね。でやはりこうシエラレオネでもその声を上げることの難しさというものにこの二人の女性が戦っている、その向き合っているところだと思うんですけれど、はい、その難しさ怖さっていうのを取材をされていて、身近でそのどんな風に捉えてましたか、感じましたか。そうですね、やっぱり、うん、いろいろな放送局に行ってみてノーと言われる、うん、そしていろいろな、まあ、言葉をかけられるっていうことを一緒に撮影しながら経験していく中で、うん、私も経験してやっぱり自分の住んでいる、ね、国内からなかなかこういったトピックが出せないことの本当もどかしさだったり恐怖はやはりまだある。でそういった時にただやはり外部の、まあ、外からのメディアができることっていうことを私もこの経験を通して学んだので、今私たちがやろうとしているのは、まあ、ドキュメンタリーとして外から発表するものと、まあ、ローカルから、まあ、草の根的に、まあ、小さくても番組を作って少しでも声を上げる、うん、そのお手伝いをする、それを一緒にこの2年間続けてきて、うん、ただ少しずつ外からこう報道すると結構変わってきたこともあって、うん、その性暴力についての発表だったりレポートを出したところ、去年ですね、大統領が、はい、まあ、性暴力をなくそうと大々的にこう発表をしたんですね、はい、でそれから法律が変わったりだとか、それもやはり海外からのレポートがあってから進んだことだったので、それは今一緒に動いているローカルの新聞記者とかと話している中でもすごく大きな希望だねと話していて、そこから少しずつやっぱり外の温度から変えていきながら内側も一緒に動き続ける、声を上げ続けるっていうことを、はい、一緒にやっています。そうですね、はい、その内からの声と外からの声がこう共鳴し合って少しずつ変化が生まれるかもしれないというところだと思うんですけれど、はい、今その法律の面にも少し触れてくださいましたけれども、はい、そもそもその女性器切除というのがシエラレオネの中ではどういった位置づけになっているのか、法的に禁止をされているのか、今の枠組みってどういうものですか。エボラ出血熱が発生してから一応禁止令は出ているんですけれども、うん、でもそれは法的な何か罰があるものではないので、うん、なかなか取り締められていないっていう現状がありますね。あとアフリカの他の国でも、まあ、法律があってもなかなかそれが機能していないっていうこともあるので、もちろん法律を整えていくことも重要なんですけれども、それよりも教育の面であったりだとか、そういった情報共有っていうのは必要なんじゃないかなと思いますね。単にその法律を整えるというよりも、うん、それが機能していくための中身、その環境を整えていくというところだと思うんですけれども、はい、例えばそのアジアは非常にこう今孤独な戦い、もちろんその仲間はいつつも、うん、非常にまだまだその孤独な戦いを続けていると思うんですよね、はい、で一方でその少しずつ例えばコミュニティベースで変わっていたりですとか、はい、教育の面で少し変わっていたり、その変化を感じるところっていうのもありましたか、コミュニティによって。そうですね、やっぱりこのこと話してもいいんだっていうリアクションがアジャイだったりわたまたが話してる中で見受けられて、それはすごくいいことだなと。今までなかなかこの話をすることですら難しかったので、それをコミュニティベースであっても続けているっていうのは本当に重要なことだなと見ていて思いますね。あとそのコミュニティによってはその、はい、まあ、切らないという決断をしたことによってその子どもたちが無料で学校に通えるという、そういった教育システムを整えているところもあるというところですか。そうですね、はい、先ほど少しお話しさせていただいた切らない切除を行っている村が切らない儀式を、はい、そういった学校に無料で少女たちをエデュケートするためにただその条件としてお母さんたちに FGM をさせないっていう、行いを取り組みをしているんですけど、ただその行い切らない儀式を行っ
ているのはすごくいいことだと思うんですけれども、うん、やっぱりその、 あの力の構造はまだ変わっていないんだなというのを私もあの儀式に参加してすごく感じたんですね、うん、例えば病院に行かせてもらえなかったりだとか、うん、その儀式から絶対一歩も出てはいけないっていう条件はずっとあったりだとか、うん、あのそういったところでやはり何を守ろうとしているのかっていうところはすごく疑問が残るところがありましたね、うん、そうですよね、はい、あのだからこそその啓発ももちろん大切ですし、はい、先ほどのその切らないことによって教育が無料で受けられるよというふうに何かその具体的なベネフィットがあったりすると少しずつ変化が生み出せるのかなというふうに、うんうねはい、あのしおりさんのその取材をに触れながら感じたところなんですけれど、はい、あの今日お話しさせていただいた内容にも通じますがしおりさんコンプリートウーマンというタイトルの10分ほどの映像にまとめてこの取材をでこれをネット上で公開しているということで、はい、あの最後にこうした問題を取材したことによって日本にどんなふうに伝えたいのかということを最後にこれ伺ってもいいですか、はい、やはりあの女性器切除ってすごいあの日本では聞いたことのないような、うん、想像のできないようなことだと思うんですけれども女性だからこう出なければいけないまあ、女性だけでもなくても、うん、なそういったあのこうでなければいけないっていう、ね、あの根本的なそういった社会からのプレッシャーっていうのは日本にも多く存在すると思うんですね、うん、なのでこの問題を遠い国のシエラレオネの話としてではなく、うん、あの自分がねここの国に生まれたらどうだっただろう自分の今あの取り巻かれている社会ではどうなんだろうっていうことをもっと身近に置いて考えていただけるきっかけになったらなと思ってあの10分間のショートドキュメンタリーとしてまだ制作途中なんですけどあのそうですね、はい、今ヤフーの方で配信させていただいています、うんはい、あのシエラレオネの問題はそれとして向き合いつつ捉えつつ、はい、自分の中でこう咀嚼しつつじゃあ、はい、日本の中にも女性らしくあるべき女性はこうあるべきっていう呪縛がないだろうか、はい、じゃあそれはどんなふうにこう解きほぐせるだろうかというふうに自分自身の身に置き換えて改めて考えてみるということだと思います、はい、あのしおりさんが作ったコンプリートウーマンというこのタイトルの映像なんですけれどもヤフークリエイターズのページで皆さんにもご覧になれますので、はい、あ今日のこともっと知りたいアジャイってどんな女性なんだろうということを気になる方は、うんぜひ検索をしてご覧になってみてください、はい、あの今後も取材を続けると思うのであの体の健康にはちょっと気をつけながら、はい、また取材報告してください、はい、しおりさんありがとうございました。ありがとうございました。